どうもー、こんにちは。極真空手歴20年以上の青木と言います。本日もそこから得られた知識や経験を皆様にお話ししていきたいと考えております。源一郎。日大芸術学部で剛柔流空手を学び、主将を務め、その後、大山益達と知り合い、大山道場初代師範代となり、組手を中心とした実践的稽古を導入したと言われる空手家です。大山益達曰く、大山道場の門下生で一番印象に残っているのは有明将軍。次が安田英二と石橋正史。それに源、石渡というのも強かった。と語る。その出会いは浅草の剛柔流本部、山口剛元の集まりでのことといい、その時源一郎は二段で、大山益達は30を過ぎた年齢で、ゲストとして来ていたといい、その3つの指で10円玉をねじ曲げたと言います。それに源一郎は、こりゃすごい指の力だと驚いたといい、その後何かの機会で再会した折に、空手界では異端視されていた大山益達が外部からの圧力が厳しくなったため、源一郎よ、いやー、このままじゃダメだから俺も一派をこしらえるよ。源くん、今度道場を始めたいんだが、指導員がいないから手伝ってくれないかという話になり承諾。立教大裏の元バレエ教室、空手部の主将として部員を連れて行き、その頃の大山道場にいたという10人くらいの一般道場生たちと一緒に指導したと言います。そこで教えた基本と型は、自身も剛柔流出身ということで剛柔流だったという話で、非常に近い距離で打ち合うもので、さらには組手も寸止めといっても平手で実際に当てていたと言います。拳を握って当てたら怪我をするため寸止め。しかしそれだと実際のところがわからない。それで平手ならそんなに怪我もしないし、額とか急所じゃないところを叩いてみたらどうだろうかとなり、先輩相手でも遠慮しないと語る源一郎が始めたと言います。その頃は自身でも若くて性格がきつかったと語り、車にひかれても死ぬ気がしなかったと言い、型とか基本とかいうことよりも組手を主に教え、型が上手だったり基本が上手だったりしても、実践で弱けりゃ何の意味もないんだという考え方のもと、基本と型が一通りざっと終わったらすぐ組手をして、それに時間を割いたと言います。力関係で発言権も変わるため、平手で当てるときも遠慮せず、あ、こいつは強いなという印象を与えておかないと。そのため源一郎が大山道場に入ってから道場の雰囲気がガラリと変わる実践的な稽古になったという。さらには組合からの肘、裏剣、そういったものが使えないとき、頭突き、投げ回り、
頭同士がぶつかって8針ぐらい縫ったこともあったと言います。実際その組手好きは知られていたといい、白帯が基本稽古、型稽古などを終えて組手の時間になると現れたという話もあり、源さんが道場に来るようになって大きな変化がありました。この人は向こう家の強い人でして、はめ板まで相手を追い詰めても攻撃をやめないんです。その頃の組手というと、はめ板まで追い込むと追い込まれた方が参ったと言って、中央まで戻って再開されるものでした。でも、この人は決して手を緩めない。それはなぜかというと、源さんは、お前らはいつか俺を追い抜く。でも、追い抜かれる前に徹底的にやっておけば、半年で抜かれるところが1年になる。という考え方の持ち主だったという話で、目白時代には相手を蹴落としてまで強くなろうという気持ちは誰も持っていなかったと言いますが、それを持ち込んだのが源一郎といい、負けてはいけないんだという闘争心を道場生に植え付けたと言います。そんな源一郎の指導として、野球で言えばピッチャーの投げるボールで伸びるボールと大玉があるように伸びる拳を使い、途中まではスローできても相手の目前で目にも止まらない速さになる。伸びのある拳を使い、足が上がったと思ったらすでに相手の体に食い込んでいなくてはいかんというものがある。同じ学校の空手部であり、後に俳優として活躍する名人として知られる石橋正史としょっちゅう組手をやっていたという。喧嘩10段、予告前切りで知られる安田英二とも浅草の山口先生の道場で一緒にやっていたのだ。大山道場に入ってからもこれまたしょっちゅう組手をしていたと言います。安田英二曰く、彼は独特の構えをしていて、それがかっこよかった。それを見て白帯の道場生で真似ている人も結構いまして、組手なんかでも性格の激しさが出ていましたね。とことんまで攻め込んでいって、相手がはめ板にドーンと叩きつけられてもまだ攻めていく。だから練習の時はみんな気の荒い人だなというイメージを持ったのだと思います。でもその後の彼を見ると、僕は性格的に弱さを持った人ではなかったかと思う。比較的に小柄であったし、負けるということを恐れていたのではないかな。タイプで言えば守りに入るのではなく攻撃的なタイプでした。強いというよりも上手いという組手でした。そして源一郎は大山益達とも時々組手をしていたと言います。その際、大山益達は源とやるときは気をつけなくちゃと言っていたと語る。その時の組手のこと、大山先生は拓大で小東館流をやっていたから、接近戦の剛柔流と違って間合いが遠かったですね。それでやりづらい点もありました。結構やりましたよ。やはり力は強いですよね。ただ10円玉を曲げたり動かないものを何かするのと違って、動いている人間を
相手にするときは、よほど実力の差がないと圧倒することは難しいですね。との語りに、では実際、大山総裁と組手をしても圧倒されることはなかったのかと尋ねられると、いやー圧倒されたんだろうけどねと笑っていたという話。佐渡島に演舞会に行った時には、大山正嗣が自身の拳をハンマーで叩かせる場面も目撃し、大山先生の拳というのは、拳のつくところのコブがすごく盛り上がってたんですよ。で、大山先生は、ここに靴の裏につける鋲をつけて牛を叩いたら、牛が倒れるから。っていうわけですよ。すげえこと言うな、と思いましたね。さらには、明治の学生などが来て、稽古をつけてくれと言ってきた際も、大山正嗣に、君、相手してあげなさい。その裏の意味は、押して知るべし。実際の道場破りは、そんなに来ていないといい、日大芸術学部空手部と二足のわらじを履いての指導は2年間に及び、他にも三峯神社や大山正嗣の自宅にもよく伺ったといい、極真会になってからは仕事があったため、先生、悪いけど、と断りを入れてやめ、日暮里に住んでいる時一度夜中に大山正嗣が弟子3人を連れて戻ってくると来たと言いますが、源一郎の気持ちはもう変わらなかったと言います。当時私も若かったしね、20代で仕事もありましたし、それでしばらくは仕事が5時に終わると大山道場に通ってたんですけど、そうそう通えなくなってきて、先輩の石橋さんに自分の代わりに手伝ってくれませんかと後をお願いしたと言います。給料も少しは出るんじゃないかなとね。ただ大山さんも当時はまさに貧乏な時代でしたからね。その約束が果たされたかどうかは知りません。その後、大山正嗣が田園コロシアムで牛と戦う際に審判団の中にいたり、初代の日大芸術学部空手部 OB 会会長となり、日大の監督も先輩を追い越して1、2年ずと豪十流七段となったと言います。まさに現代に続く勝負偏重主義、実力至上主義、史上最強の空手、その系譜、元となった喧嘩空手の祖とも言える、忘れるべきではない偉大なる空手家と言えるでしょう。私は引き続き喧嘩空手の祖、源一郎、彼のような黎明期を支えし偉大なる武道家空手家、それを皆様に紹介させていただきたいと思います。ですのでぜひ高評価、皆様のご意見をよろしくお願いいたします。本日もご視聴いただき誠にありがとうございます。